こんにちは、ロクメガです。こんにちは、マジャポンです。こんにちは、アヤナです。今回はロックマン X3 のレビューを行う。レビュー動画は久しぶりだね。そろそろ作りたいと思ったんでな。最近は X3 関連の動画が多いわね。 X ダイブの新ストーリーボスも X3 ボスだったしな。ちょうどいいといえばちょうどいいかもしれん。というわけで早速始めていくとしよう。なお今回の動画には前回のマックスアーマーを語る動画と一部重複する内容を含むので、そこはご了承いただきたい。マックスアーマーについて本格的に語っている動画はそちらになるので、気になる方はそちらをご覧になっていただきたい。それでは始めていくことにしよう。ロックマン X3 は、1995年12月1日に発売された、ロックマン X シリーズ第3作目、そしてスーパーファミコンで展開された、ロックマン X シリーズ最終作でもある。そういえばその辺あんまり意識することないね。本当にスーパーファミコンで最後に展開されたロックマンはロックマン&フォルテだからな。スーパーファミコン最終作となると、そっちにインパクトが持っていかれているかもしれん。このゲームがスーパーファミコン最後のロックマン X っていうことは、このグラフィックのロックマン X も最終作ということになるのかしら？そういうことになるな。そしてこのゲームは後にセガサターン、プレイステーションにも移植されたため、プレステ 1,2,3 の3世代にわたってプレイできた唯一のスーパーファミコンロックマン X であるとも言える。このためかスーパーファミコンロックマン X の中でも、かなり高い知名度を誇っているかもしれない。X1、2がなかなか移植されなかったから、必然的に長くプレイできた作品なんだよね。本作の開発は、ゲームボーイで展開されたロックマンワールドシリーズを2以外全て制作した、水口エンジニアリングによって行われた。このため色々な意味でそれ以前の作品とは異彩を放っていると思われる部分がある。例えば？一番わかりやすいのはシナリオかもしれない。シナリオが水口エンジニアリングさんらしいのか？当時カードダスを集めていた人ならわかると思うが、このゲームの首謀者として登場したドクタードップラーは、もともとカードダスのシナリオで登場したキャラなんだ。ゲームの外で展開された外伝シナリオから、本編に逆輸入してアレンジしたのが本作のシナリオとなっている。残念ながら俺はカードダスについては中途半端にしか集めることができなかったので、カードダスの内容については、有賀先生のロックマン X メガミッションしか情報がなかった。ロクメガ君にしては珍しくないかしら？俺はもともとゲーム以外のグッズ関連ハウトイ方だぞ。それに当時俺が住んでいたのは人より牛の方が多いど田舎だ。カードダス自体扱っているところが少ない上に、子供の財力と情報収集力ではまともに知ることができなかったんだよ。まあ仕方ないか。X3 本編のシナリオはどんな感じだったのかしら？本作のシナリオは、イレギュラー発生の原因であるシグマウイルスの抗体を作ったドクタードップラーによる反乱から幕を開ける。っていうことは、ドクタードップラーは本当はいい人だったのかしら？本来ならイレギュラーの発生の原因を突き止め、その原因を排除するべく研究していた博士だった。まあもうおなじみとなったいつものあいつに、逆に操られることになったわけだな。すっかりいつもの人扱い。またドクタードップラーも含めて、本作で戦うことになるボスのほとんどは、もともと善良なレプリロイドだったのが、操られるという形で戦うパターンが多く、これまで以上にシナリオの重さや悲壮感を生み出していると言える。この点は岩本先生の漫画版でさらに深くキャラクターを掘り下げる原動力になっているかもしれない。さりげなく漫画版を宣伝するスタイル。おいやめろ、言わなきゃバレねえから。いやもうバレてると思うわ。何？という茶番はこの辺にして話の続きだ。本作以降は裏切った元イレギュラーハンターというボス敵は少なくなると同時に、シグマのあり方も今後のシナリオに大きな影響を及ぼす重要な設定が生み出されることになった。どんな設定が生み出されたのかしら？もうほぼすっかりおなじみとなっている、シグマの正体に関してだな。一応ネタバレ防止のため、ここではそれについて口にしないでおく。それではここから本作のゲームシステムについて語ろう。基本となるシステムは X1、X2 を踏襲しながらも、本作には他にはない個性的なシステムが多数登場する。多くのファンが喜んだシステムの一つが、ゼロを操作可能であることだろう。このゲームで初めてゼロが操作可能になったんだよね。X4 じゃなくて？最初から最後まで使えるようになったのが X4 だった。本作ではステージ攻略中に、交代するという形で、一時的にゼロが使えるようになる。ノーマル状態の X と比較すると、
チャージショットを2回とビームサーベルによる超火力近接攻撃ができる3段チャージ、それと非常に高いライフ。当然チャージショットは全て専用のエフェクトが作られているので、それを見れるだけでも操作する価値がある。何気にバスター主体のゼロが操作できるのってこれだけなんだよね。このゼロの性能自体が X2 でボスとして登場してきた時のものを、操作キャラとして調整したものだろうしな。差別化のためか X4 以降は特に理由もなくセイバー主体になったが、このゼロを使い続けたいというプレイヤーもそれなりにいたかもしれない。6メガ君はどうだったの？何らかの形でこの時のゼロを復活させてもよかったんじゃないかと思ってる。X4 以降は長時間のチャージ自体なくなってしまったし、ただ同時にこの時のゼロの性能は、X3 専用のものなので、ある種のプレミア感、X3 のみの独自要素になったとも言える。個人的にはそこを高く評価したいな。ゼロのことがメインになっていたけど、他にこのゲームの独自要素はあるのかしら？他にはライドアーマーの複数登場が挙げられる。本作には4種類のライドアーマーの中から、一つをステージ攻略に使用することができる。無理に乗る必要こそないが、登場するライドアーマーの数で言えばシリーズ最多と言える。隠し要素に目を向けてみれば、従来のパーツに加えさらにパワーアップチップという概念が登場した。パワーアップチップは4種類中1つしか原則入手不可能なのだが、ドップラーステージ1で、全てのチップの性能をまとめたハイパーチップを手にすることもできる。しかしそのハイパーチップを手に入れるということは、その4つのチップをステージ攻略で使用することを諦めざるを得ないということでもある。故に、プレイヤーの好みや戦略によって、X のパワーアップの状況が変化する。パワーアップ一つとってもなかなか奥が深い作りになっているのね。X のパワーアップ状況の多彩さはそれだけにとどまらない。このゲームにはナイトメアポリスと呼ばれる2人のレプリロイドと、X1 で登場したボスを復活させたババマーク2が登場するのだが、この3体は弱点武器を使って倒した場合と、そうでない状態。さらにどのボスを弱点武器で倒し、どのボスを倒さなかったかによって、その後のゲーム展開や、終盤のボス敵、ステージやエンディングの変化、隠し要素の解放など、多彩な要素を見せる。結果的にこれが周回を誘う要素となっており、繰り返しプレイする意味を見出しやすい。個人的にはこれらは高く評価したいところだな。ハイパーチップとサーベルの受け渡しとかは、複数の条件満たさないといけないから、全部手に入れようとするのは情報ないと難しいよね。そういうのを見つけ出すのも、このゲームの醍醐味とも言える。こういった多彩な要素は、後の作品には受け継がれなかった要素なので、これもまた X3 を高く評価したい要素と言える。意外とこのゲームから受け継がれた要素ってないのかしら？ブラッシュアップすればさらに面白くなりそうだった要素のいくつかは、続編で採用されずにバッサリ捨てられてしまっている。まあ X や0のドット絵全部作り直してたわけだしね。これに関しては本作が悪いわけではないが、結果として X3 のみの要素が残されたとも言えるかもしれないな。続いて本作の評価点について語ろう。本作の評価点は意欲的なシステムを多数導入したことにあると言える。さっきまで語っていたものの数々が丸ごと評価点なのね。そういうことだ。普通にクリアだけを目指していたら無視できる要素も多く、逆にそれらの要素をしっかり回収しようとしたら、どのボスを倒し、どの武器を早く手に入れ、どの順番で攻略するかをしっかり考える必要がある。単純にそれだけでも面白いのだが、それを下支えするのが、前作より向上したアクション性と言える。アクション性で向上しているのは上にダッシュできる要素だけじゃないか？もちろんそれもある。パワーアップチップの中にはチャージショットを連発できるものや、エアダッシュを2回行えるものがある。この2つは8ボス攻略の段階では両立不可能なので、どれか1つチップを先に入手して楽しむか、それともハイパーチップ入手まで我慢するか、プレイヤーの気分で選ぶことができる。いろいろ試して自分に最適なプレイスタイルを構築する楽しみがあると言えるだろう。もちろんこのシリーズ恒例の特殊武器をメインに使っていくという遊び方も、その多彩な遊び方の一つと言える。概ね良好な使い勝手の特殊武器が多いので、それらをどこでどう使いこなすかを考えるのもなかなか楽しい。意外と X3、幅広いプレイスタイルに対応してるんだね。まあ多くのプレイヤーは弱点武器でボスを倒し、ハイパーチップを入手すると思うが、そういうプレイに飽きたら、他の遊び方に手を伸ばすことができるとも言える。また、個人的に本作の強化チャージショットである、クロスチャージショットの独自性も評価したいところだ。このゲームのチャージショットって扱いづらいんじゃないの？確かに初見ではなかなか扱いの難しいチャージショットであることは否めないだろう。しかし、本作のチャージショットは過去のどのチャージショットとも大きく異なる独自性を持ち、またプレイヤーが使いこなそうとすると、強化力で画面内の敵を全滅、連続攻撃でボスに大ダメージ、硬い雑魚秒殺といった複数の顔を見せる。俺自身いろいろ検証してみたが、プレイヤーの実力がダイレクトに反映される渋いショットと言える。特殊武器もそうだが、本作のショットをどう有効に活用するかを考えるだけでも、なかなか長く楽しめる。というか使いこなせるようになると特殊武器で弱点を突く必要もなくなる。そんなに強いの？強いというより楽しい。
ひねくれた性能をしてはいるが、だからこそ使う楽しさもある。雑に使って強いチャージショットというわけではないが、純粋にアクションを楽しむという意味では、本作のクロスチャージショットもまた、これまでとは別の意味で進化したと言えるだろう。さてここで移植版であるプレステ、セガサターン版について語ろう。オイラたち確かセガサターン版先に買ったんだったよね。当時はサターン派だったな俺は。サターン派とプレステ派なんていたの？この2機種が出た当時は、どっちもしのぎを削っていた時代だったらしい。ただサターン版は今手元にないので、違いが検証できない。なのでここではプレステ版で話を進めていく。ただ唯一プレステ版とサターン版ではっきり違いがあると言えるのは、導入されているアニメーションの滑らかさだな。見比べても違いがわからないという人もいるかもしれないが、明らかにサターン版の方がよく動いている。スーパーファミコン版と比較しての違いはあるのかしら？ゲーム面での違いはほぼないと言っていい。しかし、いくつかのパスワードがスーパーファミコン版から削除されている。そうなのか。これはアニコレ版とプレステ版を実際に比較してわかった。削除されたパスワードの基準はわからない。通常プレイではありえない状態を作ることができるパスワードも存在したのだが、通常1つ、またはハイパーチップしか装備できないはずなのに、3つチップを装備してる状態のパスワードが削除されていて、サーベルを持った状態でババと戦えるパスワードが残されていたりする。後者は通常ではありえないデータなの？サーベルを手に入れるためには、あらかじめババを倒しておく必要があるから、サーベルが使えてババと戦えるのは通常プレイではありえないんだ。ゲーム面での変化はそれくらいだな。他には当時少しずつ数を増やしていた、アニメーション、オープニングとエンディングテーマの導入が挙げられる。当時のプレイヤーからすればアニメで動く X やゼロ、シグマが見れたのはなかなか貴重だったと言える。当時からのファンからしてみれば思い出のアニメだよね。エンディングテーマの深夜のハイウェイ感がまたたまらないんだよな。他には BGM と SE が大きく変化しているのも特徴と言える。特に BGM は割と賛否が大きいらしい。らしい？俺は特に気にならなかったが、気になる人にとってはとことん気になる要素だったようだ。個人的にはシャイニングタイガードが使ってくる特殊武器、レースプラッシャーの SE は移植版の方が好きだったな。スーパーファミコン版はハムシみたいな音だったもんね。本当にハムシみたいな聞き苦しい音だったわね。これに限らず SE 面ではいろいろ追加やアレンジが施されている。BGM と比較すればそんなに賛否の声を耳にすることはないな。むしろレースプラッシャーの改善点が大きくて、否定意見が全くない可能性。なくはないかもしれん。移植版に関して語れるのはこんなところかな。続いて本作の問題点。本作の問題点は、ブラッシュアップしきれていない要素が多いことだな。荒削りなまま実装されてしまったってことか？まあそんな感じだ。わかりやすいのはやはりアイテムレーダーだな。前回のアーマーを語る動画でも出てきた機能ね。このアイテムレーダーは本作のヘッドパーツで、一度装備すると8ステージ開始時に簡易マップが表示され、アイテムの場所を知らせてくれるというもの。X2 のアイテムトレーサーのように、好きなタイミングで呼び出せればいいのだが、ステージ開始時固定のため動かし始めるのに時間がかかってしまう。しかもアイテムゲットを補助する役割でありながら、複数の特殊武器やパーツを入手しなければゲットできないので、ゲットした頃には不必要になってしまっているなんてことも起こりがち。何よりアイテムの場所をすでに把握しているプレイヤーにとっては全く役に立たない。せめてオンオフの設定ができればね。他にも本作に登場するナイトメアポリスの2人は、ステージ道中のボス部屋に乱入するという形で登場するのだが、これは強制的に戦闘に入ることを意味しており、無視することができない。戦い方や対抗策を全くわからないプレイヤーに、唐突に襲いかかってくるわけだから、初心者にはかなり厳しい仕様と言える。一度戦ったら退ける方法はないの？おそらくないだろうと思われる。慣れてしまえばどうということのない相手だが、これで立ち往生してしまうプレイヤーは多いかもしれない。また先ほど説明したクロスチャージショットなのだが、割とクロート好みかつ、扱いの難しい性能をしているのは前述の通り、雑に使って強いわけではなく、2つのショット発射時に動きが止まるため、どうしても動きがワンテンポ遅れてしまう。この点をクロスチャージの独自の要素と取るか、単に扱いづらいショットと比するかはプレイヤー次第。クロスチャージを取らずにゼロからサーベルを受け取った場合は、遠距離攻撃できない代わりに短いチャージ時間でサーベルを振るうことができる。サーベルを使うなら一向の余地はあるだろう。他にもゼロを操作できる要素なのだが、ファンにとって嬉しい要素なのよね。それは間違いないが、
せっかく本作で使えるようになったにもかかわらず、一度でもチューンするとそのデータでは使用不可能になる。身長も X よりやや大きいので被弾しやすく、慎重な操作になりがちとなる。さらにボス部屋のシャッター、および中ボスステージ専用シャッターは、バグを利用しない限りゼロでは突破できない。このため非常に高い火力を有していながら、それを存分に振るうことができない。そこはあくまで X でやれってことなのかもね。この点は X4 で正式なプレイアブルになったことで解消された問題ではあるが、せめてナイトメアポリスが乱入してこない中ボス部屋くらいはくぐれてもよかったかもしれんな。あと X2 までと比較してテンポが悪いと感じるプレイヤーもそれなりにいるらしい。こっちもらしいなのね。中ボスの中には8ボスと同じような長い爆破演出があったり、クロスチャージが使いにくいことや、ステージ道中にボスが登場しない中ボス部屋を通過する必要があることが、そう言われる原因であるようだ。ボスが登場しない中ボス部屋？このゲームにおけるナイトメアポリスはその部屋で戦うことになる。8ステージ全てにこの部屋が配置されていて、ナイトメアポリスが出てくる場合のみボス部屋として機能する。出てこなければただ素通りするための部屋になる。ちなみにナイトメアポリスが出るか出ないかにかかわらず、ゼロではシャッターをくぐることができず、強制的に X に交代することになる。せめてゼロで中ボス部屋くらいは突破できてもよかったよね。仮にそうなっていたら、ナイトメアポリスとの戦いをどう処理するかが問題になったかもしれないな。このように大なり小なりテンポが悪いと言える部分はあるので、それが理由で評価を落としている部分があるようだ。とまあ今回もいろいろ語ってきたが、ロックマン X3 は、非常に多くの意欲的な新要素を持って生まれた、意欲作であると言える。その新要素の中には、もう少し磨き上げた方が良かったと言える要素があるのも事実ではあるが、プレイヤーに楽しんでもらうことや、周回を誘う要素としては、十二分に完成されている作品であると言える。アクション面でもこれまでの作品に、負けず劣らずの完成度で、同時にこれまで以上にテクニカルな動きが可能な作品であるとも言える。思い出補正もあるが、割と好きな作品の一つだな。この頃は岩本先生の漫画もかなり熱かったよね。岩本先生自身、自分でも何かに取り憑かれていたかのように漫画を描いていたとおっしゃっていたな。どういうこと？要約するとご本人曰く、前編暴走気味に描いていたとのこと。言い換えれば岩本先生の魂が、最も色濃く漫画に反映されていたと言えるかもしれない。それだけ作品と真剣に向き合っていたということなのね。俺もそう思う。本作、ロックマン X3 編はこの表紙で復刊されているので、気になる方はこちらも読んでみてほしい。どんな内容なのか気になる方のために、漫画版の詳細なレビューも行っているので、購入の参考にしてくださると幸いです。X3 編の内容はどんな感じなのかしら？岩本先生の漫画版は8ボスは基本やられ役として描かれているのだが、X3 編はシナリオの項目でも語った通り、敵側に元イレギュラーハンターが少ない。それゆえに、一人一人のボスの心理描写にも力が入っており、非常に読み応えがある。岩本先生がどんな気分で漫画を描いていたのかが想像できるほど熱量があると言える。終盤の物語の展開の都合上、8ボスの中に破壊されずに生き残ったボスも多く、絶望的な状況からの逆転劇や、ドクター・ケインとドクター・ドップラーの2人の友情など、見どころも多く、ぐいぐい引き込む力を持っている。ジジイキャラ2人の友情なんて今やっても絶対受けないよね。やり方次第だとは思うが、今の時代に作ってもそっぽを向かれる可能性は確かにあるかもな。昨今の作品と比較すれば古臭さを感じることは否めないが、このレベルで面白い漫画は10年に一度レベルだと思っている。さすがに褒めすぎじゃない？それくらいすごい漫画じゃないと、復刊されてから15回も増刷はかからないと思うぞ。数字で漫画の出来を示しているって感じはするよね。なるほど。ロックマン X を知らない人にも読んでほしい漫画だと思っているよ。今は電子書籍にもなっているので、そちらから読んでもいいかもしれない。ももとよだれ、ロックマンは。今後もロックマンが盛り上がることを願って、今回の動画を終えるとしよう。今後もこんな感じで動画を投稿していきますので、次の動画を逃さないために、チャンネル登録、Twitter フォロー、よろしくお願いします。ニコニコの方はフォローいただけると嬉しく思います。ご視聴ありがとうございました。良いロックマンライフを。良いロックマンライフを。